なんとか奴らを巻いてこれたが、かなりのダメージを受けちまった。ミスター、僕が傷を治しましょう。あまり動くと出血するので気をつけてください。ジョルノ、亀の中から出てきたのか。ミスター、ジョルノ、聞け。なんだこの音。ヘタ、追ってきたぞ。ヘリコプターだ。ミスター、あのヘリはお前の弾丸射程に入っているか。いや、絶対に撃墜しなければならん。必ず始末しろ。分かってるぜ、逃がすか。地中に来る奴が飛び降りやがった。坂道の情報から来るぞ。ミスター、ヘリに集中しろ。絶対に逃がしてはならない。俺が相手をする。ダメだ、ブチャラティ、すでに遠すぎる。弾丸の射程距離から離れていく。いや、ミスター、撃ってみなければわからない。ダメだ、俺のピストルズの射程距離ではやはりヘリまで届いてね。弾は命中した。ミスター、見てください。これは追うぞ。これから二人でヘリの男を始末する。鍵の殺戮がコーチ寮に行く前にやらなくてはならない。ブチャラキ、地中の男を任せていいんですね。行け、ジョルノ、走るんだ、ミスター。よし、行くぞ、ジョルノ。私に絶望の表情を。私は人間の人間をどの部分で切断すればいいでしょう。すぐに奴を倒さなければ目的を失ってしまう。紛れになっても自由に自在に動け。こいつがカビを撒き散らしているのか。本体を攻撃しなければ。どこの血管を閉じれば出血しないです。それも当然よく分かっている。どうした、
好奇心は精神の成長において最も大切なものだ。今までいろんな人体実験をしといてよかったと思ったことはないよ。私に絶望の表情を。私は人間の肉体をどの部分で切断すればいいのか。神の被害が広がっていると。時間はもうない。すぐに奴を倒さなければ目的を失ってしまう。オールデイスペリス。好奇心は精神の成長において最も大切なもの。今ほどいろんな人体実験をしといてよかったと思ったことはない。どこの血管を閉じれば出血しないですよ。それは当然よ。